はい、ずんちゃんのニューブラボーパラダイスコーナーです。何かの PR をしたいという女性に毎週スタジオにお越しいただいてプロモーションタイムを差し上げる代わりに高田純次さんに思いっきり口説かれまくっていただきます。女性限定のゲストコーナーです。では高田さんの方から今週のゲストの方をご紹介ください。はい、今週はですね、特別週間、簡単な英語だったんですぐ訳せます。スペシャルウィークということでね、文化放送の朝の顔とも言っても過言ではないね、はい、素晴らしい美女お越しいただきました、月曜から金曜まで毎朝6時から生放送、はい、はい、吉田照美、そこ大事なとこのマドンナ、唐橋美ちゃんです。こんにちは。こんにちは、お願いします。ちょっと照美ちゃんずるいな、こんな美人と一緒にやってんの。ちょっと可愛みしくなんとかなんない。さっきトレードしろと言われて、すいません。ね、すごい基本的な美人だよね。あ、美人じゃない。美女だよね。このおじざね顔で。メガネでごまかしてるだけです。いやいや、でもメガネかけてるのもね、赤いメガネも似合うし、目鼻立ちがね、くっきりして。先ほどご挨拶していただいた後にも、高さん、綺麗だね、綺麗だね、綺麗だね。2回目で挨拶した時、私どうもすいませんなんて言ってた。あまりに綺麗すぎて、あまりに綺麗すぎて、謝っちゃった。ゆみちゃん、ゆみちゃんで24、5ぐらい？近い。近いよね。一目で分かったもん。そうだなと思って。30超えてますけど。あっちゃー。でもまあいいよね、ちょうどね。女盛りでね。はい、唐橋由美さんはですね、毎週日曜日に放送されています、関口宏さんのサンデーモーニングのスポーツコーナー。あの大沢親分と張本さんの勝つとあっぱれのコーナーですが、はい、そちらにもレギュラー出演中で、はい、今まさに明日の生放送の会議中だったところを、はい、中抜けして駆けつけて、あ、いや、また戻るんだ、はい、そうです、戻ります。明日、そうか、明日やるもんね、うん、俺意外とあれ見てるのよ、朝ちょうどいい時間なのよ。本当見てる。大沢親分がいつも歌いながら入ってきたりするやつ。あれはね、楽しみですね。あれ楽しみなのよ、意外とね、たり見れるのよ。でも私のことは知らなかったんですね。知ってたよ、知ってたけど、知ってたけど、ちょっとやっぱね、画面で見てて、メインは親分とかあっちになると、ね、綺麗な子でも、あ、綺麗な子だなっていう感じだよね。だからだからって言って別にね、はい、あの子に、あの子の電話番号とかって言えないもんね。誰に聞けばいいの、テレビ見ながらさ。綺麗な、でもああいうこういう男性一般の時にこう綺麗な女性がいるとやっぱちょっと目立つね。いいよね、ちょっとしたクッションじゃないけどな、なんとなくクッションって言うとおかしいけど、心のなんとなくさ、おわしさ、慣れてないのですいません。そんな慣れてないの、あのサンデーモーニング、綺麗とか慣れてないの。え、じゃあブサイクって言われてもいいんですか。でも楽で、唐橋由美さんブサイクだねってなかなかいいやついないよね。高校時代もそんな顔立ち。そうですね、モテてた。いやいやいや、あ、そう、おかしいね、田舎もんですもん、だってそんな。でも田舎もんだっていけない顔に田舎もんとは書いてないからね。ねえ、俺だってな、中古車だってな、乗ってても別にこれは中古車ですってはっきり分かんのないからな。ないですからね。ないからな、そんなそんなね。そこ大事なとこって毎朝すげえよ。もうちょっと慣れてください。ないね、同じ文化放送の番組のライブだよね。サンデーモーニングって朝あれ何時からやってる？10時ぐらい？いや、8時です。8時だっけ、10時には終わってます。終わってるか。30分ですね、それあれだと何時に入るの。5時ですね。は、は、5時入りですか、はい、早いですね。5時に入って初めて3時間何してんの、寝てんの。打ち合わせです。 VTR と原稿合わせたり、5時に入るんだ。関口さんの前でいろいろプレゼンをしたりして。プレゼンするんだ。はい、あ、そうです。明日、あ、そう、手作りフリップのコーナーがあって、あれね、すごい面白いですよね。はい、そうです、そうです。あ、やっぱ見てませんね、高田さん。手作りフリップってのあったかもわかんないけど、あなたが書いてるとは思わなかった。そうそう、すごいわかりやすいですよね。ね、すいません、ありがとうございます。あれね、意外とたくさん項目があって、ポンポンポンってやっていくから楽しいね。一つのことにあんまりそんなだらだらやってないじゃない。そうですね、うん、週刊誌の見出しを真似してやってるからね。あれはいいよね。すごい、みんなほら好みがいろいろあるから、どこを聞きたいってポンポンポンっていくのはね、意外といいんだよね。 ありがとうございます。うん、で張本さんなんかもはっきり言うしな、本音っぽくな。そうですね、うん、本当は嘘言ってるのかも分かんないけど、本音っぽく言ってるもんね。でも本音ですね。あ、でも本音なんだ。本音です、本音です。人間テレビでみんな本音言うことある？ないでしょ。ないと思います。ないよね。あんたも言うねだって。すみません。で、日曜日が5時入り で、 で、月金も朝早いですよね。はい、4時半に入ります。4時半入り。あなたは早起きが好きなの？いや、大嫌いですね。ですよね。4時半とか5時、夜なんかそんなに飲みに行ったら遊びに行ったりできない。できないですね。クラブなんか行けないじゃない。行けないです。クラブ行けないんだ。はい、まあ行けないよね。それに人間としてどうかと思うよ ね。4時半入りじゃ、え、一体何時に起きるんですか？3時半に起きるんですか？3
真っ暗でしょ今。そうです。え、何時に寝るんですか。それがですね、11時とか12時になっちゃうんですよ。あ、そう、じゃあすごい睡眠時間が、うん、土曜日だけはじゃあ寝坊できる。寝坊できるんですか、うんえだからずっとサンデーモーニングでは寝てんの。寝てなくて寝てないし寝てないし、でもね、もっと映してくれればいいんですけど、ダメだよ、綺麗な人は睡眠時間うんと取らないと、はいね、結婚なさってんの。いえ、あ、いやいや、結婚してないってことでまたほら話にほらね、うん、してない方だからって余計拍車がかかるんじゃない。してるとですか。いや、してない、してないと、うん、してたら急にあの拍車が止まっちゃうんだよね。止まっちゃう、止まっちゃうということでね。はい、どう吉田照美さんってのはいい人ですか、うん、悪い人ですか。いい人です。え、いい人です。本当にいい人なの。本当にああ見えて、うん、ああ見えてってことは悪い人に見えるんだよ。すごく思いやりがあるんですよ。ああ、そう、はい、優しいんです。優しいんだ、うん、ああ見えてってのはですね、思いやりがなさそうに見えるんだけど。ギャップだね、人間ね。ギャップ。俺、僕なんかスケベそうに見えるけど、うん、本当は聖人君子だから。もうだから合コンなんかで言ってもさ、普通の世の中の話してると、高田さん人が違ったみたいですね、高田さんがいつも下ネタ言ってるみたいですけどって言ってんだ。あ、僕はそんなことほとんど僕は普段では言いませんって顔赤くしたりする、ね、そんな美女目の前にすると嘘をつきまくるんですか。高田さんが今日洋服着てるのが違和感があるんですよ。あ、いつも全裸だからね。ごめん、今日だけはちょっと寒かったんでね。それでですね、今週はそこ大事なとこの中で、うん、毎日東京パラダイスの宣伝を入れてもらったと。そうですね、これはありがたいんですけども、どうですかね、あれはどうかと思います。それ一本だけそのね、どんな感じだったのか、その様子を聞いてみたいと思います、うん、お願いします、はい、じゅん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 じくん浜松町、全然全裸のスケベくん浜松町。毎週土曜日午後4時から放送中の高田純次河合美智子の東京パラダイス。今週のゲストはそことこのマドンナ唐橋由美さん、メガネっ子の唐橋さん対イボジっ子の高田さんがガチトーク。由美、俺のイボジめがけて飛び込んでこい。もちろん喜んで、よろしくお願いします。大きく今週土曜日の東京パラダイス、お聞き逃しなく。高田純次、高田純次、素晴らしいじゃないですか。です、ね、素晴らしいでしょ、僕ああいうこと言ってるけど、要するに例えばね、悪役紹介の人って本当に悪役じゃできない。いい人だから悪役できんの。ね、あのいやらしい僕みたいなスケベそうな人って本当にスケベだったらスケベなこと言わない。あ、そういうことですよ。そういうことでこんなものが出来上がったんです。これを毎日出てもらったっていうの、本当申し訳ない。これは素晴らしい。人生に何か光を与えられたようなもんだよね。私光栄です。本当元気が出るテレビ大好きだったので。あの時ね、僕が頑張ってたのは何だと思います。何ですか。ほとんどギャラがなかったからなんですよね。俺もほとんどなくてね、毎日がもう必死にね、ここをしのぐというかね、もう大変な、だって土日月と抑えられてるんですよ。で、あ、ロケに、ロケとかなんか、ね、と10日抑えられてるってことでしょ、4週間、はい、10日抑えられて手取り10万あるかないかと、うん、それでお尻とか出していろいろで、うん、お尻出すたびに1万ずつ上がってったからね。ということでね、照美さん、この番組に出ること何かおっしゃってました、はい、なんかあの、そうだ、高田さんが出たなんかピンク映画っていうか何かありますか。あ、なんかこう三日月ロマンポルノ、そうそうそう、ジレンマンですか。それを話、その話言うと喜ぶよって。いや、喜ぶよ、ミスタージレンマンね。すごかったんです。見たことないの、見なさいよ。僕がね、すごい名作ですよ、うん、あのサラリーマンの権限がね、ジレンマンになっていろんな悪いやつをやっつけんだけど、はい、僕は専門役なんですよ、はい、で最初スイカ食べながら秘書のお尻を舐めながらスイカの種を柄本明に吹きかけるんですよ。その秘書の人がきれいにお尻胴乱塗って、その胴乱全部舐めちゃいます。これ女性の人にはね、前歯できっちり作ってあげるの、男は靴下の半分渡されるんだ。そこに入れるわけですか。そうだよ、全部、玉ちゃんからなんとかからね、ね、竹田王子とかみんな入れちゃうんですよ。こんなの入れちゃうんですよ。ほんで自分でガムテープで貼るの。痛いんだから、男なんか見えようが見えないが関係ないんだもん。だから最初僕たちなんかほら真面目なあの劇団でやってきたから、はい、いきなりやった時はね、真面目な劇団だった。びっくりしちゃったよ。ほんで浴衣姿であのその秘書とあの交わるんですよ、はい、交わる時はその頃はね、腰と腰が合ってちゃいけない。えうまくずらしてやるんだけど、ほら、はい、ここだけでももう話が乗ってきちゃったでしょ。それでそこをジレンマンが来て、そこが燃え上がるんですよ、はい、でこの布団にねガソリンバンバンNG なしでこうやって作って、そうしたらね、
ディレクターのこの話前したしないよね。何回目ですか？テレビさんと一緒ですね。何回も同じ話。まあいいです。私は初めてなんで。年取るとね、そうですね、年取るとね、何話したか分かんない。忘れちゃうんですよね。もう昨日もね、何したんだかほとんどね。覚えてないけど。だから変な話、女性のバスト揉んでても何で揉んでんだろうって。すごい人間的に、哲学的になっちゃったんだ。頭弱いですね。ちょっと頭弱くなっちゃった。大丈夫ですか？緩くなってた。変な字知っててもなんでたまには押してみようかなとか、ふうなんて吹いたりして。バカ野郎。何の話？やっぱりエロですね。エロなのね。はい、エロ嫌いですか？いや好きですよ。好きですか？言いにくいわね。そうですね。いやでもね、世の中ね、エロがあってエコがあってね、いろんなものがあるんですよ。並ぶ、そうエロとエコ並ぶ、エロポイント。少子化でしょ。だから、ね、少子化だからね、もっとね子供作んないといかん。そこですか、着地点は。これから少子化だからみんな年寄りばっかしになっちゃうんだもん。すごい。だから子供はやっぱ子供たちにね、ヒールザワールドだよ。俺も MJ も見ておいて。MJ? ああ、マイケルですね。見た？見ました、見ました。あれは、あの、ディスイズイットでしょ？ディスイズイット。はい。あれは、ライブインブカレスト。見てないです。見てないんだ。お前、マイケル語っちゃいけないよな。うわぁ、ダサダサ。私もディスイズイット見るまでは、マイケルの間の字もなかったんですけど、味わいが。ちょっと、この4週間、マイケル、ディスイズイットというのは今、最近の50歳のやつじゃない？そうです、リハーサルでしょ、はい、あれの完璧なやつが33歳の時ライブにブカレストのをやってんだよ。完璧な。でマイケルはそれだけ OK っつったの。あのコンサートのやつは、それだけ OK して、パーフェクトのもう踊りと歌と、もう僕はね感動したね。下半身に熱いものを覚えたよ。涙出てきたよ。で実際あれはそのリハーサル同じことを50歳で、はい、その時のあれをやりたいっていう同じリハーサルやってる。すごい、うん、パーンと飛び出てくるのがあるんじゃない。あれ何つうのか知ってる？何ですか？あ、俺知らないんだ。何ですか？パーンと飛び出てくる。花火ですか？あの、あれ 花火でバーンと飛び出てくるやつ。はいはい、マイケルが飛び出てくる。出てくる。あれ何ていうのか知ってる？何ですか？あれトースターっつうんだ。トースター、あー、パンが。そう、だから This is it であの若いやつが、はい、マイケルのトースターをやるのって幸せなの。トースターって何だろうと思ったらそのパーンと出てくる。詳しいですね、高田さん。すごい、ね、マイケルフリークだ。この1ヶ月でもマイケル漬けなんです。でブカレストでルーマニアでしょ。ルーマニアの女の子、あなたみたいなね、美形なのよ。美形の女の子はみんな失神していくの。すごい嫁しろくだした。あなたみたいな子は失神するんだよ。どうしたことないですね、失神。失神したことないんだ。一度しときなさいよ。はい、わかりました。すごい、バッ、すごい。美人の失神する姿って絵になるね。そうですね。本当に。武才館失神してると、まあいいかってことになるけどね。どこまで行ったかな。どこまで。残念なことでホタルの光が流れてきました。まだ流れてないんだ。まだです。はい、ということで、はい、出身はどちらなんだ、ゆみちゃん。福島です。あ、佐藤美咲さんと同じだ。ああ、そうですね。福留さんとか同じでしょ、向こうの方でしょ。福留さんですか。いや、違うと思います。福島って遠くの方の福島でしょ。そうです、そうです。うん、行った行った、うん、行きました。うん、会津若松。あ、そうです、近いです、うん、行ったよ、会津若松。聞きました。東海町で、あのエンペラー吉田さんっていう人もそっちにいて。福島、懐かしい。あ、そうです、福島。唐さん、元テレビ福島のアナウンサー。そうです、さん。あ、そうなの。はい、はい。あ、じゃあかなりいくつから、若い時から、21、2から。そうですね、その頃からですね。あ、その頃からそういう可愛い感じ。いや、あ、その方がひどかったの。いや、それ変わんないですけど。あ、そう、うん、ちょっとちらっとこう白い T シャツを、はい、あの中にね、はい、着てますけど、意外とドッカンなんだね。どうなの。いやいや、ちょっと、いやいや、今ちょっと晴れてる時期で。晴れてる時期なんだ。時期で晴れるんだ。寒くなると晴れてくるんだね。そう、1ヶ月に、ちょっと。1ヶ月に晴れてくるんだ。ありますね。晴れる時期がね。高田さんもあるでしょ、近づいてくるとね。俺も時々、晴れもう最近、ダメ、年で晴れなくなっちゃう。晴るのは湿布だけ。こんな感じなんですね。はい、ということでね、残念なことに、ほとんど光が、まあ流れてこない。はい、ちょっとね、でも聞いてる方にね、はい、あれなんですけど、リスナーっていうんでしょ、はい、聞いてる方のこと。俺なんかね、リスナーっていう時ちょっとね、なんか恥ずかしい感じがする。何でですか。なんかね、リスナーの方にって言うと、なんか、なんとなく、なんか変になんか近代的な感じがするじゃない。近代的。まあ、とにかくね、聞いて、ね、いただいている方に、唐橋由美さん、はい、スリーサイズ気のせいでしょうっていうか、意味が分かりませんけど、ないってことですか。すいません。今日はね、はい、ピンクのね、プリーツスカートにブーツ、ね、はい、女性のプリーツスカート、僕大好きなんですよ。あ、そうですか。うん、
あのほらピッチリしてるとなかなかめくれないじゃない。プリーツスカートって風でめくれてっていう希望を与えるよね。なるほどね。男性に希望、希望を与えるね。なんとなくわかりますけど。でシースルーのニットの下にほら白い T シャツで、はい、もっこいと盛り上がった。もっこいっていう言い方はどうでしょう。ね、理系のちょっとね、僕の小学校の時に恋した奥山太子さんに似てるんです。知らないんですけど。知らないの奥山太子さん。知らないんだ。ありがとうございます。奥山太子さん、唐橋さんになんですか。そう、唐橋さんに。これですね、いやでも唐橋さんはね、もう少しそっちの子の可愛かったかな。唐橋さんが可愛いですよ全然。好きな食べ物餃子、はい、揚げまんじゅう、あんぽ柿、はい、揚げてるものは好きなの。いやいや、揚げまんじゅうだけですけど。揚げまんじゅうだけですか。あ、餃子は揚げてないか。あんぽ柿って何。干した柿です。渋柿、ね、足柿、干し柿言われる、はい、甘干し柿って書いてあんぽ柿です。福島、あ、離婚になったね。甘干し柿って書いて、はい、アンプ柿って言うんだ。そうです、そうです。へえ、まあそんだけしか伸びないけど。興味がないと伸びないな。だって柿の干した甘いってそんなに食べないじゃん、現実に。そうでしょ。やっぱり下ネタですか。下ネタじゃない。わかりました。下ネタじゃないよね。僕は話の中に下ネタ8割ぐらいしか入ってないですよ。8割も入ってる、どんどん。好きな、好きな映画、リトルダンサーって何これ。いや、言ってもまた興味ないと思いますから。リトルダンサー、小さな踊り子。男の子が成長していく、あのバレリーナになる姿を描いたものなんですけど。男の子は、ただね、下のガープの世界だけは俺歌う。ダメですか。素晴らしかったですよ、ね、ガープの世界も僕泣いた。あ、泣きました。ガープの世界だけはね、ただね、主役の男のやつがね、まあ、死んじゃってのずっとね、はい、家の前で見てる座ってるだけで涙ぼろぼろ。最初こう赤間をこう放り投げてるシーンから、はい、なんだろうと思った。ガープの世界をよく言おう俺。よく言う作家かなんかで売れてくるんだよね。ほんで最後にさ、あのちょっとあの病院行ってオカマチックの大きな人が出てくる、はい、あれもよかったよね。あの人は本当上手ですね。上手だったね。花がありましたね。そうだからね、あの人オカマではないの、ね、別に、うん、あの芝居の中で、はい、あの弁護士の役をね、例えばどんなにうまくやっても、あの見てる人はほら、あの人は弁護士やってたんだろうと思わないじゃん、はい、とかオカマの役をうまくやると、うん、もしかしたらオカマだったのかっていうぐらいのね、思っちゃいますね。思っちゃうもんね。わ、すごい真面目な話もできましたね。だから今の下ネタだよ。ガープの世界だけはね、僕のベスト10の中に入ってます、はい、ああちょっと嬉しいです、ね、ロビン・ウィリアムスじゃない、なんだっけな。そうですね。あ、そうだ ね、うん、見た、ガープの世界見たよね、うん、じゃあいいかも。趣味、洋曲って何。あ、洋曲は能 の歌です。南鶴ヶ城のぞめまってやつ、公園上がるって踊ったりするやつ。それは浪曲か。浪曲か。ゴルフどのくらいで回ってくるの。120。あ、それは高田さんの噂聞きましたよ。噂だけ。どんな噂。なんかキャディーをナンパし続けてたって言ってました、一緒に。あ、キャディーさんナンパしたのよ。すごい綺麗な人がいて、はい、で魔女たちの22時に出したってディレクター連れて行ったのよ、はい、すごいブラジルから来た子なの。すっごい綺麗な子なの。あ、外国人の方ですか。ハーフだね、ブラジルからのなんか二十歳で、もうね、要するにその子は整形してないけど、整形するとそういう顔になるって綺麗なの、すっごい二十歳で、みんながそういう顔になりたい。で女子プロでも目指すのかなって思って話を聞いたらね、すごい幸せな人なのよ。ほんと幸せだと意外とダメだね。高田さんが違う相手が幸せだと、ある程度ドラマチック性のなんかこうあれを背負ってないと、ただ幸せで綺麗だって言うと、そう、番組的に影がある人とか、影があると例えば病気を乗り越えてとか、なんかそういうのやと、ドラマがないと、ただ二十歳か二十一で綺麗な人がいるじゃんさ、例えば女子プロをゴルファーを目指して日夜苦労してるとかっていうのもまたあれば、一つ売りになるけど、ただキャリーさんをやってて綺麗だってだけじゃん。体だけですよね、それはね。体はね、うん。体もいいんだけど。としてはいいけど、番組としてはそうそうそうダメそうですね。俺もちょっとその子少しね。よかったですか。いや、あのね、キャディさんしてる時よかったんだけど、私服で会った時ね、頭が1メートルぐらい盛り上がった髪の毛のね、セットしてたんで、まずいなって思って。おやすみ、石川とどこに行きたいで、実家。
はい、帰れないんですね。あ、やっぱね、でも福島なんか近いじゃない、東北新幹線。まあそうですね。1時間か1時間半ぐらい、うん、でも本当毎日ね、忙しいですからね。そうですね。お休みの日は何してますか。プールで1000メートル泳ぐの。はい。おたまにプールあんの。いや近くの区民プールとかあるじゃないですか。区民プールは区民の人がやった方が言いやすくてね、すごい。区民350円です。そうだよね、あのすごい設備もいいし。そうそう、広い。あと友人と会う、友人となんか相手が休みかとかわかんないじゃん。友人と会うたまにでしょ。10回に1回映画、料理は何なんですか。何が得意。料理は餃子ですね。餃子。餃子が得意っていうのは料理うまいの下手なの。餃子はうまいです。好きじゃないですかね。なんか難しいでしょ。しあ、難しいで、最後に水とかうまく入れて、そうです、ね、カリカリにする。皮を作るのが結構得意。あ、このシワシワシワって おばあさんの口みたいな、ね。そうです。焼き餃子ですね。焼き餃子。うん、日本人焼き餃子好きだね。うん、水餃子ってあんまり食べないね。そうですね。うん、いろんな。今まで生きてきて一番恥ずかしかった。さあ、これだけ聞きたいですよね。美女の、うん、はい、原橋美ちゃんのね、この美女の今まで生きてきて一番恥ずかしかったことは、知らない人に駅でお金を借りた。大したあれじゃないじゃん。え、そうですか。なんでお金落としちゃったんですか。いやいや、お財布に入ってなかったんです。お金がもうなくて。ああ、電車賃がなくなっちゃったんです。じゃあ200いくらとか300いくらとか、はい、100円だけ借りた。100円だけ。それ男の人女の人。女の人です。あ、やっぱ女の人だな。男の人になんか借りるとなんかな、ね、うん、ほんでその人の住所とかなんか聞いて返しに行ったの。そう、あの教えてくださいって言ったら、いいわよ100円ぐらいだもんって。いいことだったんですけどね。本当だったらそれをね、しつこく聞いてね、住所かなんか聞いてね、うん、あとなんか1万円ぐらいのものを送ったりするんだけどね。いや、多分この頃すごいなまってたんで、なんかね、あのお金が足りなくなったんですけど、あの貸してもらえますかとか言って言ったら貸してくれたんですよ。カラオケで歌う、時計に歌う、歌下手で歌います。歌わないんだ。下手なんだ。うまいですね。ジュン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 。天は二物、こんだけ美人で喋れても歌ダメなんだ。ダメですよ。天は一物を与えなかったね。一物じゃない、二物か。あ、そう。歌だ。でも今歌なんかチャンネルでバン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 やればできるもんね。自分の一番好きなところ、感度がいい。誰か言ってたの、感度がいいねって。いや、自分で。あ、そう。あ、そうですね、うん、言われますことも。感度がいいねって。俺ずいぶんなんかいやらしいね。ユミちゃんって感度がいいねって言ったんだ。誰言った。テレビさんが言った。ユミちゃんって感度がいいねって。いや、それいやらしくないかい。テレビさんはそんなこと言わない。普通感度がいいってあんまり言わないよな。いや、わかりますよね。ちょっとわかりません。ドキドキ。いや、わかるけど、ね、なんだっけ、あの感情、まあいいや、ちょっと今なかなか出てこないから嫌いなところ。メールですぐ返信 しないところ。はい。あ、メールすぐ返信しなきゃいけないの。いや、もう1週間ぐらいしないんですよ。でも1週間するとするんでしょ。そうです。だから僕ね、女の子にメールするじゃない。はい。すぐ来ない人は、あ、気がないなと思うんだけど。ですよね。ですよね。ね、そりゃそうじゃないのね。だと思います。うん、それはそうです。うん、今日じゃあ何時に会えるなんて、うん、明日の夜あたりにごめんなさい、昨日は行けなくてってみたいな、こんなことになる。あ、それはもう無理だなと思います。でも高田さんってかっこいいんですね。そうだろ。俺も言われたんだよ。これロケ行って小学生の子も、うわ、高田さんってかっこいい。昨日もね、名古屋の東京ホテルでおばちゃんたちが5人ぐらいある人がね、うわ、高田さんって素敵なんだって、前のやつの前のおばちゃんがね、後ろ振り向きながらつまずいてやん。そうなんだ。そう、なんかあの頃よりもでかくなった感じですね。なんか元気が出るテレビよりもなんかこう、うん、なんだろう、格がついて。あの頃はね、1m60ぐらいだった。今もう1m75ぐらいまですぐ伸びたから、ね、伸びたんだ。すごいんですよ。はい、すいません、大変残念なんですが、ここにホタルの光が流れてきてしまいました。好きなわけなんで、おだぎりじゃあ、俺とにしてるな。じゃあ最後に、高橋美さんに思い切りプロモーションしていただきたいと思います。ああ、ね、はい、お願いします。はい、そうですね、あのぜひ皆さん6時から8時半、あと毎朝ですね、そこ大事なとこ、うん、吉田てるみのそこ大事なとこ聞いてください、はい、あとは明日ですね、あと、はい、毎週日曜日朝8時から関口博士のサンデーモーニング、私はスポーツコーナー担当してますので、ぜひ早起きして聞いてみてください。いや、石田テレビさんもな、このような綺麗な人がいたらそれ早起きするわな。そうです。俺なんかどうしても早く起きられないんだもんな。すいません、ね、すいませんね。はい、ということで今週は文化放送で平日の毎朝6時から生放送中の、はい、吉田テレビそこ大事なとこのマドンナ、唐橋由美さんにお越しいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、以上、純ちゃんのニューバラボーパラダイスコーナーでした。